皆さんこんにちは、斉藤正光です。 DIY で木を切るときにはいろんな選択肢がありますよね。安全性や値段の手軽さからノコギリを選ぶ人というのも多いんではないでしょうか。ということで今回はこのノコギリの基本中の基本についてお伝えしていこうと思います。特に本当に最初の一本を買おうとしているような初心者の方に向けてお伝えしていきます。この動画を最後まで見ていただきますと、なぜノコギリを使い分ける必要があるのか、そして自分がどんなノコギリを選べばいいのか分かるようになってきますから、最後までご覧ください。さて最初にいろいろ説明されても面白くないと思うんで、まずは木を切ってみましょうか。で、使う材料は 18mm のアメリカンブラックチェリーで大変硬い材料です。そして使うのは初めての方には最適かなと思うこの両刃を使ってみたいと思います。早速切っていきましょう。10ストローク切ってみますね。硬いんでちょっと印だけつけて、いきます。10ストローク。これ今横引きの方で切りましたね。こっち側で切りました。じゃあ逆側、こっち側で切っていきます。もう一目瞭然なんでね、すぐわかると思います。10ストロークいってみます。わかりますか？ちょっとね、差が出すぎるぐらい力を入れたんじゃないかって言われると、どうでしょうっていうところありますけど、こっちはね、横引きで切った時が全然力入れてもね食わないんですよね。わかりますか？じゃあ20ストロークやったって大したことないなっていうのはわかると思います。10ストロークでこんなにいってしまいますからね。切れてる線の太さもだいぶ違いますよね。横引き縦引きでやった時に縦引きの方が線が細いです。横引きの方が線が太いです。そして、もう長さはどうでしょう、5倍ぐらい違うように感じますね。これ樹種によって変わると思いますが、特に今この正めのアメリカンブラックチェリーなんでちょっと顕著だったかもしれません。じゃあ今度この木の木目をちょっと変えてもう一度同じようなテストをしてみましょうか。はい、じゃあもう一度今度は、また横引きからスタートしますね。ちょっと勢いをつけて10ストローク。10ストロークですね。はい。じゃあ今度はこっち側縦引きでいってみます。縦引きは目が粗いのでちょっと勢いをつけて、はい、10ストロークいってみます。待ってくださいね。もうこれが硬いんですよね。意外といける意外といける。こっちの方が長いですね。ちょっとチェリーはなんか思ってたんと違う感じがありますね。ちょっとやり直してみよう。もう一回やってみますね。もう一回やってみます。横引きに対して横引きでスタート。10ストローク。10ストロークですね。じゃあ次縦引きでいってみます。うわーしんどい。排出されないんで
そもそもやっぱり切るのが難しいですね。さっきのは偶然なんか切れたんですけど、やっぱり2倍とはいかなくてもかなり横引きの方が切りやすい感じがしますね。こういうふうに、これ何が言いたいかというと、それぞれ木目に適した良さがありますよということだけが言いたいところですね。こんなにも違うし、縦引きの時に使う時の差と、横引きの時に使う差があるよということが言いたいんです。じゃあこれをちょっともう少し深掘りして考えていきましょうか。このようにこの両側それぞれで10ストロークしてみた時に切れた深さが違ったことにすぐお気づきになられたと思います。ここが選び方の原点になってきますんで、まずはこの違いを理解していきましょう。両刃の子は縦引きと横引きというタイプの違う刃がついています。この縦と横というのはこの何を意味しているかというと、木目に対して縦に切るのか横に切るのか、それで縦引き横引きという名前がついています。木を切るのは同じだからどっちでも同じかと思いきや区別しているわけですね。で、先ほどのデモで見ていただいた通り、切りやすさがやはり異なってきます。つまり適した刃を選ぶことで作業が楽になるわけです。で、この刃を見ていただくと、拡大した今写真を見ていただいてます。このように縦引きと横引きでは刃の大きさも形も違ってきます。で、横引きというのは刃がカッターナイフのような先端の一点で切れるように設計されています。そしてそれが左右に振り分けられていて、それをあさりと言いますが、切ったくずを排出するようになっていますね。で、一方の縦引きはというと、のみのように平らなチゼルポイントという線で切るような感じになります。言ってみればミクロで見るとかなり切っている、そう言い換えてもいいと思います。なぜこの違いが必要なのか、ちょっと感覚的に分かりやすくするためにちょっとしたデモをしてみます。ということで、この縦引き横引きの違いを分かりやすく感覚的に理解するためにちょっとしたデモをやってみようと思います。で、ここに今ストローの束を準備しました。これは木を模擬しています。木にはこちら方向に繊維が、木目の方向に繊維が走っていますから、こういうことになります。ストローを横に置いた時に木も横に置かれていると。で、ストローの繊維の断面がこの小口だというふうに思ってください。で、その時、先ほど説明したこの縦引きというのは繊維を縦に切るわけですから、こういうことになりますね。繊維を縦に切る感じになるわけです。で、一方横引きというのは繊維を横に立つわけですから、こうなります。で、今からデモをするのは、この繊維の束に見立てたストローを横引き相当の、先ほど説明した横引きの刃はカッターの刃が並んでいるような感じになりますよとお伝えしましたんで、横引き状態にして、カッターを当ててみる。それから縦引き状態にしてカッターを当ててみる。この2つをやってみます。で、先ほどの、このデモですね。この縦に引いた時のデモから考えると、横引きのノコで、つまりこのカッターナイフでここを切った時はあまり木がなかなか切れませんでしたね。それをちょっと再現してみたいと思います。ちょっと強く持ったね。こういう感じでですね。もちろんこのカッター自体は結構切れてはいます。切れてはいますが、除去をたくさんできるかというと、この繊維が少し傷ついたり裂けたりはするけれども、なかなか削れる、除去することができません。で、一方でこの横引き状態に、カッターの刃が横引きだと仮定すると、横引き状態にするとどうなるかっていうと、こういう感じでですね、スパスパと切れながら繊維がたくさん飛んでいってしまうというのが見て取れるかと思います。つまりこれはやはり繊維を切るにはこういったカッターのようなもので断ち切って、除去するということになります。それが両側刃がついているということになるんですが、こういうイメージをしてください。だから縦引きの時に横引きの刃を使う、つまりカッターのようなものを使うというのは、もちろん切れ目は入るけどなかなか除去できないんで進まないということになりますね。で、一方でもちろん復習ですが、この横引きの刃で横引きで切るとちゃんと繊維を断ち切ることができるんで、早くこの切断が、除去が進むということになります。で、ちょっと余談ですが、私の大好きなこのエンドグレインカッティングボードというものがありまして、ちょっとここの
この右上のところですね。ここの動画で今出てますけども、これは小口をまな板の表に向けます。つまりこのストローで言うとこういうことですね。この状態で包丁がここに落ちてくるわけなので、なかなかですね、この繊維が切れて除去されることがあまりないんですね。時間がとてもかかります。ということもあって、エンドグレインカッティングボードというのは、刃にも優しいですし、実際そのカッティングボードがなかなか減らないということで、最高級とされている理由の一つになります。ちょっとこれは参考です。覚えておいてください。こういうメカニズムで、縦引きと横引きを、しっかりと使い分けていかなくちゃいけないということになってきます。感覚的に理解が進んでいれば、幸いです。参考にしてみてください。ということで、縦引き、横引きというのは適切に使うことで楽をすることができるわけです。今日覚えてほしいのはこの1点です。使い分けると楽ができる。だから自分に合ったノコを選びましょうということです。さらに水断のラインナップ、この両刃以外のものも見てみましょう。この両刃の他に、胴付きノコが2種類あります。ちょっと長いものと短いものですね。それからフラッシュ、トリム、ハンドソーというのが、こうありますね。これダボなんかを切るときに、全くあさりがなくて、こう沿わせながら切れる。そういったものになりますね。で、この胴付きは先ほど使った両刃と比べて、この両刃も、刃の厚さ、刃厚が 0.5 ミリしかないので相当薄いんですが、さらに薄くて 0.3 ミリしかありません。となると非常に精密な加工ができるようになります。またこのノコ目も非常に細かいんで、切った断面が本当にね、小口がとても美しいのが特徴です。細かいものを切る用途、それから造作とか建具とか組子なんかに使ったりする方もたくさんいらっしゃいます。この胴付きはこの胴があるので、この刃の長さ分ぐらいしかこう沈ませることができません。スルーカットはできないです。なのでこの胴に当たるまでの深さということになりますから、大きめのものを切るには向きません。でもこの精密で繊細かつこう緻密な、切断面が欲しいという方、切断面が美しいのが欲しいという方は当然やみつきになりますから、一度使ってみることをお勧めします。ただ最初の1本はどれかと聞かれたら、やっぱりこの両刃ですね。これが縦横を使い分けられるのは便利ですし、そもそもこれも 0.5 ミリしか刃厚がなくてとても細かいです。なのでこの違いだけ体感するだけでも大変楽しいです。こんな先端の細かいちょっとした違いが自分の手の感じとしてこんなに違うのかと体感することができるようになります。そしてやはり縦引き横引きと使い分けて、楽をすることができますから、最初の一歩にはこれを推奨します。そしてこのフラッシュカットトリム層も特徴的で、ソフトウッドとハードウッドの使用ということでちょっと目の細かさが分かれているんですね。使った感じは、角度のアグレッシブ度合いとかが若干違うのかなというように手感としては感じますが、なんといってもこの柔軟さが使いやすいので一度試してみてください。では最後にもう一度この胴付きも入れてテストカットしてみましょうか。じゃあこの同じ長さのね、胴付きを使ってもう一度横引きをしてみたいと思います。これが横引き10ストローク。これ10ストロークですね。縦引き意外と深くいきますが、やっぱり手感がね重いです。やっぱりノコね、木を排出できてない感じがすごくありますね。じゃあこの胴付きで意外といけますね。やっぱり横引きに基本適してるんで、ただこの線の厚さを見てください。もうとんでもなく薄いです。はい、なので精密なカットをすることができるんで、これおすすめです。で、長さ違いもありまして、150ミリというのもあるんで、これは刃の長さが短いんでね、あんまり切れませんが、長さ違いもありますということでお伝えしていきます。これだけ薄く切ることができます。
いかがだったでしょうか。このノコギリを選ぶ参考になれば幸いです。この動画はチャンネルをサポートしてくれているこの水産の皆さんと、そしてね、これを製造してくれている皆さんのおかげで制作することができています。ありがとうございます。今水産でもこの YouTube チャンネル積極的に、日本のノコを使った継ぎ手の加工の紹介とか、各種日本の手道具の使い方を公開中です。ぜひご覧になってみてくださいね。そしてこのチャンネルでは DIY 初心者を抜け出す30のアドバイス完全無料メール講座というものを準備しております。興味のある方は概要欄のリンクからご覧ください。今回も最後まで見ていただきましてありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。